どうもこんにちは、こんばんは、白王子ゆうやです。パブロ2018栄冠9モードを続きからやっていきたいと思います。ということでですね、久しぶりにですね、日曜日1月20日にですねパープロの生放送をさせていただきました。皆さんご視聴いただいた方、本当にね、久しぶりの生放送にもかかわらず、お時間いただきありがとうございました。生放送後の、初の動画収録ということで、皆さんにねちょっとね、お礼を伝えられたらなと思って、本日やっていきたいと思います。はい、ということでですね、24日もパープロ2018の王子高校 OB 戦の、生放送やっていきたいと思っておりますのでね、ぜひ皆さんね、お時間夜の8時からとなっておりますので、お時間ある方はぜひともお待ちしております。そして25日からはですね、大丈夫カミカミだけど25日からは、キングダムハーツ3、新作のね、ゲームソフトが発売ということで、そちらの作品をですね皆さんと生放送を通して、楽しんでいけたらなと思っておりますので、今後とも末永くお付き合いよろしくお願いいたします。はい、なのでですねちょっと動画収録前にこの動画収録前にですねキングダムハーツの、動画を見て、大号泣、してまいりました。なのでちょっとね声がねなんか悪いというか、はい、枯れてるように聞こえるかと思うんですけど、いやただのね感動して感動した後になんかちょっと声ってね出づらいかと思うので、そんな感じなので皆さんね気にせず、ご視聴いただけたらなと思っておりますのでよろしくお願いいたします。ということでやっていきましょう。前回の動画はですねウルド氏、4年に一度の2月29日に泊まって、特訓マスを引いてという感じでございましたね。はい、で本日から、春の甲子園が始まりますよというところになりますが、ちょっと久しぶりの動画収録なのでねなかなかね、至らぬ点がございますが、ぜひともね皆さんね、お手柔らかに、ご覧いただけたらなと思います。じゃあ早速公式戦やっていきましょうか。体力とかは大丈夫ですね。はい、大丈夫そうかな。で一応サードのこう根岸くんと、ちょっと待ってね、涙してしまったんで、ちょっとね、鼻がやばいことになって、京香くん、こちらですね、今ちょっとどっちをサードのスタメンで使おうか迷ってはいるんですけど、基礎能力はまだ京香くんの方が低いので、根岸がスタメンにはなるかなとは思うんですが、対左投手 B を取ってくれたので、対左投手の時に、サードとしてもね、京香くん使ってもいいのかなっていうところではありますので、調子とかも見つつ、やっていけたらなと思っております。では行きましょう。総合練習と観戦に関しましてはちょっとアイドルをね、重ねてから、最大総合練習でやっていきたいなと思っておりますので、そのまま行きたいと思います。の前にちょっと練習指示しましょうか。公式戦もね踏まえての練習指示やっていきましょう。ということで斉藤くん444になったので、こっからはですねどうしようかな。球速でもいいんですけど、春の甲子園大会中はコントロールアップしてもらいましょうか。はい、でスザックもスクリュー4に乗っけてほしいんですけど、この大会中は、コントロール上げてもらいましょう。でニークラもコントロールですね。変化球は後ほどということで、来年のねでも投手があんまりいないので、菅原とりあえずスタミナ上げてもらって、塚田もスタミナですね。とりあえず3人ともスタミナ上げてもらいましょう。で塚田と大内はねちょっと球速が遅いので、頑張って上げてほしいなってところですね。どっちかというと塚田くんと大内くんに関しては伸びが C なので、本格化速球のピッチャーでやっていきたいなと思っております。で菅原くんに関してはね伸びが D なので、本格化というよりかは技巧派の変化球投手に育っていけたらなと思っております。で野間くんもとりあえず肩力 A に乗ったので、そうだな、一旦ミートでいいかな。ミートそのまま上げましょうか。で試合で多分パワーは C に持ってくるかなっていうところで、石黒もミートでいいでしょう。で服部が来年キャッチャーやることになるので、多分肩力を上げてもらいましょうかね。で飯野君は一応ファースト、そうだな、今パワーでいいかな。とりあえずパワー上げてもらいましょうか。とりあえずそうですねパワー上げてもらいましょう。でめぐる君も総力 A も乗っけてもらって、根岸もミートですね。しおり君もミート整えてからという感じですね。はい、でコメントでね、しおり君確か肩力上げてほしいということだったので、ミート D 乗ったら肩力 C までね上げていきたいと思います。で岡部はどうしようかな。岡部とりあえずオール C 乗っけたいので守備にしましょうか。で若林君は総力 A 乗ってるのでどうしようかな。一旦でも総力 S まで上げちゃいましょうか。はい、で無駄は肩でいいとして、強化君も総力上がってきたので肩力整えましょう。石田も総力でいいでしょう。OK!
はい、ということでじゃあ早速やっていきましょう。まあここ2つ残しておきたいので、まあ棒で使っちゃおうかな。じゃあ素振りでやっていきましょうか。さあ、なんといってもですね、まあ甲子園1回戦目からね、前評判 A を引いていくというね、王子高校でございますが、まあ、久しぶりの動画収録っていうのもあるのでね、ちょっと期間が空いちゃうとね、どうしてもね、A館9ってね、どういう選手がいたかなとか、まあ試合の指示とかね、練習指示っていうところがね、まあ、おろそかになってしまうんですけど、さあ、斉藤くん、根岸くん、石黒くんということなんですけど、まあ斉藤でもいいんですが、まあここ石黒でいきましょうかね。はい、先発はまあ斉藤でいいでしょう。まあ調子、岡部が不調か、で服部絶好調、まあ岡部は外せないので、まあ石黒の打順をちょっと上げたいなっていうところですよね。まあ今日注目選手にしてるので、そうだな、じゃあめぐるくん足使えるけど、まあ石黒にちょっと2番に上げましょうか。2番に上げてめぐるくんを、6番にしましょう。はい、まあ、こんな感じでいこうかな。じゃあよし、じゃあこんな感じでいきましょう。相手のピッチャーは右投手。まあじゃあサードも根岸のままでいいでしょう。ということでやっていきましょう。1回戦目、相手チームの3番に青木選手がいましたが、あの青木選手はあれかな、ヤクルトの青木選手ですかね。どうでしょうというところでございますが、はい、あとですね、そしてですね、王子高校では視聴者さんからのお名前を募集しております。王子高校に入学してもいいよという方は概要欄チェックの上、どしどしコメントお待ちしております。よろしくお願いいたします。ところで宮崎県代表のチームですね、前評判 A、 総合戦力 A、 強いね。経験値と意外性が高いので、なかなかね、うちのチーム経験が足りてないんでね、試合が全然できてないっていうところもあるんですけど、頑張って勝っていきたいですね。今日はお祭り男を引いてますね、石黒くん。さあ、青木選手ですね、やっぱり。あの青木選手でしょう。ヤクルトの青木選手ですね。いいな、こんな選手来てほしいですね。で、石塚くん、キャッチャー、送球 C、肩 B、まあ走れるでしょう。西村選手、転生 OB ですね。羨ましい。こんな選手が入ってきてほしいですね。いやー、まあ、前評判 A ということで、まあ、総合戦力も A、頑張っていきましょう。格上相手ですがね、勝っていきたいと思います。さあ、ここはまあ、強振対応でいこうかな。じゃあ、追い込まれるまで。さあ、頑張ってくれ、石黒。今日は2番でね、石黒を使っておりますよっていうところですね。追い込まれた。追い込まれたらミート対応でいこう。追い込まれたらミート対応。お、いいんじゃない、これは抜けるでしょ。 OK、 ナイス石黒。さあ、初回からワンアウト二塁でチャンスですね、王子高校。さあ、ここ4番岡部に任せてよ。今日不調だけど頼むよ。総合戦力に勝っていくよ。先制点取れずですが、2回の表に、先制点、素晴らしい。誰が打ったんかな、誰がタイムリー打ったんだというとこですが、まあいいでしょう。ということで、さあ、若林くんが一塁ランナー出てるので、これはもう1球目から走ってもらいましょう。もう1球目からいっちゃおう。あ、でもちょっと警戒されてるな。ちょっと警戒されてるから1球待とうか。あー、1球目から走ってよかったね。まあいいや、ここは走らせよう。頼む、若林、決めろ。 OK、ナイス。盗塁 A ですからね、若林はなんといっても。で、前回ね、あの走塁 B を取ってくれたので、でもなかなかもう本当に足においてはスペシャリストっていうかね、走塁においてのスペシャリストですかね。さあ、追い込まれております。お祭り男使ってもいいんですが、まだ3回、まあ、最低進塁だというところで OK、 ワンアウト3塁の形をしっかり作っていく。さあ、4番岡部、犠牲フライ頼むよ。なんということでしょう、今の回点取れない。そして5回の裏ピンチですね。ここは使っていきましょうか。もうスタミナ上げていきましょうか、とりあえずね。いや、ここはちょっと点許したくないところですが、8番上杉君、チャンス G、 ここはしっかり抑えてほしいですね。バント警戒もあるんですが、まあ、緩急でいこうか。くせ者使ってもいいかな。正直1点も許したくないところではあるので、くせ者使っちゃいましょう。ここはしっかり抑えてほしい。ここは1点もやりたくない。ワンアウト2塁の形がベストだけど、進塁とされちゃったね。まあ、先ほど私たちのね、チームもこういう形で点を取ることができなかったので、しっかり抑えていきたい。まあ、ここは前進守備でいきましょう。1点も許したくないので、須田君、チャンスいい、しっかり抑えてほしい。頼むよ斉藤君、ここしっかり抑えよう。ここ抑えたら絶対チャンスは来ると思うので、抑えていただきたい。厳しいかー。いやー、完全に打たれてもうたな。さあ、ここまあ1点で抑えよう。じゃあ頑張って1点で抑えてくれと思ったら、ワンアウト1、2塁ピンチ。まあそうだな、伝令もくせ者も使ってるので、ここはしっかり斉藤君に抑えてほしい。いやー、格上相手ですが、しっかりね、最小失点に抑えて頑張ってもらいましょう。
さあ西村選手ですね、平成 OB。 さあゲッツー463、めぐるくん、しおりくん、遅い、投げるのが遅い、ちょっと遅かったな。さあ青木選手ですね、ここで怖いな青木選手。さあここ1点で抑えよう、しっかり。さあ野間、うん、まあここは走られても仕方ないですね。さあしっかり抑えてくれ、まあ緩急でいこう。さあここは青木選手抑えて、しっかりね、しっかり、しおりくんショート OK。まあ最初失点で抑えてということですね。さあここから石黒くん、まあお祭り男はまだいいでしょう、まだチャンスは絶対来るはずなんで、ここは追い込まれるまで。もうちょっと数字が低いですね、数字が低いな、頼む。厳しい。さあワンアウト1、3塁チャンス、なんということでしょう。で一塁ランナー岡部も、岡部走れないので、で三塁ランナーしおりくん、まあ強心臓使いましょう、チャンスアップして、数字低いけど犠牲フライスクイズ、まあ犠牲フライでいこうか。でカウント次第では、あーちょっと厳しいな、カウント次第スクイズも考えたんですが、ここは犠牲フライしっかり、ノマッチやるじゃないかい。ナイスナイスナイス、オッケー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 、素晴らしい。ミートでしっかり結果を出してくれましたね。さあめぐるくん今日6番に置いておりますよというところで、チャンス D か、まあここちょっと畳みかけましょう。黄色い線で1イニング調子アップして、追い込まれるまで強振でいきましょうかね。頼むめぐるくん、ここは逆転したい、オッケー、ナイマッチ、素晴らしい、逆らわずにレフトへ。さあワンアウト満塁ですね。ここで7番飯野くんですが、まあラッキーボーイとりあえず使って、アベレージヒッターか、まあここはアベレージヒッターに任せましょうか。代打もいいんだけども、やんちゃやんちゃ、熱血したたか、クール、まあお調子者と、まあ塚田ぐらいかな、お調子者はっていうところで、まあここは犠牲フライ5なんで、しかも阿部ひもついたんで犠牲フライでいきましょう。頼む、いいの、打率1割5分4厘だけど阿部ひもついたよ、ミート対応で頼むよ、ヒット打っちゃっていう、ヒット一番あかんのはゲッツー、まあいいでしょう、オッケーオッケー、ナイス、いいの、素晴らしい素晴らしい、ここ追いついてさらに逆転、しっかり犠牲フライで点を取っていく。さあさらに1点欲しいところですね、根岸、まあここで対左投手だったら強化君出してもいいんですけど、ここはまあ根岸を使っていきましょうかね。追い込まれるまでとりあえず強振で、さあ頼むよ根岸、おナイマッチ、根岸、オーケー、根岸、ネモッチならぬ根岸っちやるね、ネギッチ、ナイス根岸っち、このツーベースはでかい。さあさらに追加点を取りたい斉藤君、まあ斉藤にはもうちょい行ってほしいかな、正直斉藤以上にいいピッチャーはいない、投球も77球なんで、ここはもう斉藤に任せよう、追い込まれるまで強振。打撃能力はやっぱ高くないですが、まあこの回の逆転はでかいですね、3得点素晴らしい。さあ斉藤君しっかり抑えてほしい、ワンアウト2塁、ワンアウト2塁だったらまだ伝令は使わなくていいかな、しかも6回裏なんで、ここはちょっと自分の力で抑えてほしい、頼む。一発が怖いところなんですけどね、3ボールか、1-3、ちょっと一発が怖いよ、一発怖いけどしっかり、まあここまあランナー出してもいいな正直、OKOKOK、ナイスナイス、今のまあランナー出してもよかったですけど、守りやすくね、チャンス C、OK、しっかり抑えてくれ、低め中心でいこうか、今日2打数2安打、やばいやばい、センター若林取れる、 OK ナイス。いやセンターにはもう足の速い若林がいますからね。さあワンアウトランナーなしということで、まあちょっとまだお祭り男も置いときましょう、まだ置いとこう、お祭り男はね、まあ、チャンスメーカーとかチャンスアップも発動されるんですが、ここはちょっとまだ7回ということで、まあ万が一ねちょっと追いつかれた時のことも考えて置いておきましょう。さあ一周ドロー、ここは厳しいか、ツーアウトランナーなし、さあここはどうだ、ツーアウト一塁 OK、3番が出ましたね、3番のしおりくんが出てますよ、とおいしい総力 D、 あまあ数字高くないのでここは岡部に任せましょう、くせ者はまだ取っといていいかな、取っときます、ここは取っとく、もうここは岡部の一発に任せよう、岡部、まあ青木選手足早いですかね。さあワンアウト一塁8回の裏、ここは使おうか、ここは使おう、もうしかも結構球数123球投げてるので、まあ、打たれたら須崎君に変えてもいいので、ここは変えま、ここはちょっと伝令使いましょう、でも打たれた、もう123球投げてるんで、打たれてきたら須崎君に交代しましょうかね、まあ、でもスタミナも S まで上がってるので須崎君の使ったのでね、ここゲッツーシフトで、一番理想はゲッツーで終わりたい、終わりたい、
2点差で9回を迎えたいですね。2点差とは言わずもっと点差を広げて頑張ってほしいところ。頼む斉藤くん、どうしよう、これは変えるか、これは変えようかな、どうしようかな、まあどうしようかな、ここゲッツー取って終わりっていうのもあるんで、数字、いやここはちょっと斉藤に行かせよう。でも打たれたらもう変える。オッケー、6、4、ナイス、オッケー。いや今のはちょっと迷ったけど、まあここで代打出してっていうこともできるんでね、斉藤くんのところで。ワンアウト一塁か。あー、しかも斉藤どうだ、あ、斉藤が出てんのか。いやもう正直斉藤はきつい気がするんですよね。いや斉藤を伝令で使いたいんで、もうここは変えましょう。ここ確実に1点を取りに行きたいってことで、足の速い選手、大内は盗塁 C、 総力 D、 大内使ってあげようか。じゃあムタ君でもいいんですが、走塁いいか。いや、ここは大内ダイソーに出しましょう。で、次ピッチャー、須崎君投げて、伝令使ってって感じでいきましょうか。さあ、今日若林がなんとノーヒットということで、ここ大内走らせようかな。走塁し、走力で。ちょっと数字低いんで、どうしようかな。セーフティーしようか。セーフティーしよう。うん。若林あってワンチャンある。若林、走れ。いや。まあまあまあ若林もちょっとね変えなくちゃいけないかなと思ってる。さあここ使っちゃいましょう、ここ使っちゃおう。さあ追い込まれるまで引っ張り、頼む石黒、この1点はでかいよ。ここで取るか取らないかでかいよ。さあ追い込まれたのでミート対応で、今思ったら雨が降ってるっていうね。さあチャンス A、 OK ナイス、これ帰ってこれるでしょ。おうち無理か、帰ってこれないか。今のは正直帰ってきてほしかった。さあしおり君今日絶好調ですからね。まあ強心臓使わなくていいや。うん、ここは今チャンス上がってるのでね、石黒のおかげで。頼むしおりくん、ここしっかり取りたい。さあミートでいきましょう。本当に一塁ランナー走らせてもよかったんです。ここはしおりくんに任せる。任せた結果 OK ナイス。いやこの1点はでかい、このダメ押しはでかいですね。ナイスナイスしおりくん。さあ岡部今日調子悪いんですが、まあこのままいこうか。ここはちょっとなんかあれだな、あんま使えないな選手が。どうしようかな、まあ、追い込まれるまでって感じですが、数字低いので、まあ、転がせでいいか。頼む岡部、あ、追い込まれたんでミート対応でいきましょう。ここ1球ボール挟んだら、あ、まあいいや、1球ボール挟んだらヒットエンドランも考えたんですが、石倉帰ってこい、帰ってこれないか。いや、ツーアウトだからね、結構ちょっと思い切っていってほしいところではあるんですがね、ここもまだお調子もない維持されているので、野間頼む、野間、野間、取りました、これでスリーアウト。もうちょい追加でもしたかったですが、ちょっとここは厳しいというところで、さあここはね、まあ新倉でもいいんですが、菅原でもいいな。でもどうしよう、負け運か。で負け運以外は別にそんなにね悪くはないですよね、クイックぐらい。いやでもちょっとここは怖いんで、須崎くんでいきましょう。うん、やっぱ信頼があるピッチャーでいきましょう。さあで須崎くん使って、超ファイト使って超、調子アップ、さらに、あー使えないのか斉藤くん。まあじゃあちょっとここは須崎くんに頑張ってもらおうかな。守備とかも変えたいところではあるんですが、ちょっと怖いのでこのままでいきましょう。 OK。 さあまあどこかワンアウトとかツーアウト取ったところで伝令は使えてくるとは思うので、ここはしっかり須崎くんに抑えてもらう。 OK。 さあまだ伝令は使えませんと。なるほどね、変化球定位置緩急でいこう。いや須崎君はね、なんだかんだね公式戦まだ1点も取られてないんで、すごいピッチャーなんで、もううちにはね神様仏様尾上様を超える神様仏様須崎様がいますからね、これは頑張ってほしい。さあここもしっかり、伝令はまだ使えないので3人で抑えてほしいところ。まあ、須崎君はもう切れ味抜群の変化球投手ですからね、左のアンダースローというね貴重なねサウスポーですからね、うちのね。さあ3人でしっかり抑えましょう。勝つよ勝つよ、めぐるしっかり、オッケー。なんと総合戦力 A、 格上の強豪校に王子高校初戦突破することができました。ありがとうございます。いやー素晴らしい、素晴らしかったですね。今日はなんだかの結構いい試合できましたね。ちょっと動画収録久しぶりだったんですが、いやーよかったよかった。さあ成績見ていきましょう。若林が今日ノーヒット、石黒2安打、しおり君3安打、猛打賞ですね、岡部2安打、野間君2安打、そしてめぐる君が2安打、いいのがタイムリー打ってますね、初回に、初回というか2回の表、で、根岸が2安打ということで、斉藤君ノーヒット、
盗塁が若林が1盗塁、犠打が1ですね。斉藤くんが8回を投げて、9安打7奪三振2失点ということでしっかり抑えてくれましたね。そして完璧に須崎くんがね、3人でピシャリと抑えるピッチングですね。なんだかんだ須崎くんまだ1点も取られてないんでね。さあ確認していきましょう。お、斉藤くんのコントロール A 乗りましたね。球速も 148OK、ニークラも、コントロール D、そしてしおりくんもミートが D に乗りました。 OKOK。 お、めぐるくん総力 A 乗ったね。 OKOKOK、 いいね、いい感じに育成もされておりますよというところでございます。さあということで、まあ、本日一戦やったんですが、もう一戦やっていきましょうかね。せっかくなんで、まだちょっと短いと思うので、時間的にね、尺的にも体力は大丈夫と。さあここはじゃあちょっと、あ、でもどうしようかな。まあちょっと青マス止まるか。ちょっと八百屋止まりたかったんですけど。お、斉藤くんの知名度が上がった。オッケー。さあこのまま頑張っていきましょう、勝っていきましょう。さあ今日はここまでですかね。公式戦2回戦目やって終わりにしたいと思います。まあ、しっかりね、公式戦2回戦突破して、終わりにしていきましょう。頑張っていきましょう。さあ、まあ、要は B、まあ、先ほどのチームよりは落ちましたが、まあ、うちのチームがね、総合戦力 C で経験値がね、もう圧倒的に低いので、まあ、格上相手ですが、しっかりね、頑張っていきたいと思います。まあ、先ほどみたいな試合ができれば、勝てると思います。体力も大丈夫。OK。では、行きましょうか。2回戦目やっていきましょう。勝つよ、勝つよ。さあ、春の甲子園初優勝を目指して、頑張っていきましょう。さあ岡部が17歳の誕生日、お、素晴らしいね。公式戦というか春の甲子園大会で誕生日ということで、さあ E の若林の間というところで、ここ若林でいきましょうか。内木の2年生というところでね、若林注目選手でいきましょう。さあ調子は悪くないですね。うん、まあ、須崎くんが絶好調なんですが、まあ今日も先発は斉藤でいいでしょう。まあ早い段階で須崎くんに交代も考えましょうかね。今日はちょっと打たれそうな気がする斉藤は。まあ、ムタ君が絶好調なんですが、もう野手陣が素晴らしい調子ですね。うん、なのでこのままでいきましょうというところで、今日打順変えようか。めぐる君1番で、若林君注目選手2番で置きます。はい。で相手投手は右ピッチャー、相手すごいね、全部右やん。右投げ右打ちやん相手ということで、まあそのままいきましょう。2回戦目やっていこう。いや、先ほどね、総合戦力 A のね、本当に強豪校、名門校と言ってもいいぐらいのね、チームを倒すことができたので、王子高校波に乗って頑張っていきましょう。島根のチーム、石見実業高校ってなんか聞いたことあるな。なんか、あれだと記憶に残ってる高校名ですね。なんか、いい試合した気がする。さあ、頑張っていきましょう。相変わらず甲子園は天気が悪いですね、3月は。前回と同様、雨ということで。うん。意外性に。ということは特殊能力が素晴らしいチームですね。さあ1回の裏からチャンス。さあここ若林しっかりね送っていきたい。さあ篠田君160キロ、素晴らしい。口角がダメダメ状態。いやでもやっぱ強いですね、基礎能力が高いですね。でもやっぱ意外性も高いので、まあそれぞれ特殊能力もしっかり持ってますよというところで、まあこれはどんどん走っていきましょう。うん、これ走ろう。なんなら今走っていいんじゃない、まあ、走ろうか。1球目から走ろう。これはでセーフティーしよう。めぐるくんだったらいけるでしょ。無理か。オッケー、ナイスナイス。オッケーオッケー、ちょっと外されたけど危なかった。オッケーオッケー。でここセーフティーしよう。初回からチャンス。さあ若林セーフティーしっかりね。さあこれワンチャンないか。まあでもいい、ワンアウト三塁の形。オッケー、素晴らしい。オッケーオッケー、最初から先制点、素晴らしい。さあワンアウト一塁、まあ、盗塁数字低いのでここは走らせるのやめます。逆に打たせましょう若林に。うん、ここは打たせよう。で今日はまあラッキーボーイでしたね。残念。ヒットエンドランでもいいな。1球目からヒットエンドランかけようか。切れていく。そっか、1球目からヒットエンドランうまくいかない。セーフティーもちょっとな。内野安打丸とか覚えさせたいですね、この能力だったら。まあチャンス作っていこうか。どんどんチャンス作っていこう。ツーアウト二塁の形で岡部でワンヒットで1点取れるんで。あー取れないか。そして5回の表ワンアウト1塁か。いや、ここ伝令使うのはまだ早いのでゲッツーシフトでいきましょう。ここはしっかり押さえてほしい。斉藤に任せます。まあ、今日調子が普通っていうのがね怖いところがあるんですが、 OK、 ナイスナイスナイス。この回しっかり押さえてほしい。無得点で抑えたら結構でかいですね。内角怖いな。緩急でいこう。いやでも絶好調だからな。さあここしっかり無得点で抑えたらでかいよ。斉藤くん頼むよ。斉藤頼むよ。いいのしっかりね。オッケーオッケーオッケー。いいの自ら。よく抑えた。この回しっかりよく抑えた。オッケーオッケー。さあワンアウト二塁。そしてめぐるくん。さあランナーは根岸。
まあ強化もサード守れるのでダイソー出してもいいな。いやーでもまだ強化もちょっとね、守備とかの基礎能力低いのでまだ怖いか。根岸のままでいこうか。走塁 B、 まあいいや、根岸のままでいきましょう。でもうお祭り男使っちゃいましょう。ここでチャンスあげよう。でも積極的に点を取りに行きましょう。追い込まれるまで強振、頼むよめぐるくん。めぐるくん、うん、オッケーオッケーオッケー、いい打球打ってる。追い込まれるまで強振、オッケー、追い込まれたのでミート、オッケー、流し打ち。まあ、前回の試合では結構お調子者がねうまくはまってチャンス生かせてたんですけど、さあ若林今日ね打ってないんですが、ラッキーボーイ使おう。パワーヒ、パワーヒか。まあいいや、強振でいこう。追い込まれるまで強振で、頼む若林、返してくれ若林、抜けろ、走れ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 、オッケーナイス。いやー守るナイス。さあここ走ってもいいんですが、もうしおりくんに任せます。私はもう任せる、ここは任せましょう。追い込まれるまで強振でいこう。頼むしおり、打ってくれ、もう本当に得点欲しい。ノースリー、ノースリーナイス、オッケーナイス。いやここね本当にピンチを抑えた後のチャンスをね、やっぱり0点で終わるとねきつかったので、ここはでかいクセモノ使っちゃいましょう。追い込まれるまで強振でいきます。まだチャンスは維持されてるよ、お調子者で。ここも確実に欲しいよ。しかも二塁ランナー若林なんで、ワンヒットで帰ってこれるはず。ああ打ち上げちゃった。スリーアウトチェンジで前半が終わりまして2対0。いやでも素晴らしい、しおりくんがよくね得点取ってくれましたね。さあ1点差ですね、なんと1点取られちゃったね。まあここはもう若林に任せましょう。頼むよ若林、ランナー出てくれ、長打長打。追い込まれたんでミート対応でいきましょう。まあセーフティーも高いんですが、数字はまあさすがにね、さっき見た感じ決まらなそうだったんで打たせました。さあ1点差怖いですね、しかもノーアウト1塁か。ここはちょっとスタミナ上げましょうか。スタミナ上げて、さらにクセモノももう使っちゃいましょう。で最終回はね一応須崎くんがいるので、斉藤くんの伝令使ってっていうこともできるので、ここはゲッツーシフト、速球中心の、低めでいきましょう。ゲッツーショート、オッケーナイス勝利、よく取ったよく取ったよく取った。いやこの二遊間は素晴らしいですよね、本当にね、視聴者さんの二遊間は素晴らしい、本当に。めぐるくんとしおりくんのこの二遊間素晴らしすぎる、安心して見てられるな。さあお祭りのとこどんどん使っちゃいましょう。チャンスアップ、二塁ランナーは岡部、まあ岡部のままでいきましょうか。さあ頼む石黒、今日ノーヒットだけどチャンス A まで上げた。追い込まれる、まあ強振、ここ絶対1点欲しいですね、ここは絶対1点欲しい、あのピンチを抑えた後なんで。頼む石黒つなげ、石黒つなげよ、頼むよ、うーんチャンス A とは何ぞや。まあ巨人ゾーンは使わずに、引っ張り、追い込まれるまで野間、野間も打率結構低いよ、低いけどないマジオッケーオッケー、守備要員とは言われない野間は、野間は今までちょっとキャッチャー B の守備要員みたいな感じでしたけど、ちゃんと結果も残していく。さあいいのですね、いいのちょっと数字低いけどラッキーボーイ使って、パワーヒッターか、うーんいいのか、どうしようかな、代打出してもいいんですが、ムタ君、ムタ君でもファーストマウレー選手がいないんですよね今、スクワード。いやここはもういいのに任せよう、数字低いけどパワーヒに、パワーヒに信じます俺は、数字低いけどパワーヒッター、うーん厳しい。いやこの1点はでかいですね。さあどうしようか、体力も上げたので一旦伝令にいくらの使って、でまあ打たれてきたら須崎君に即交代して、斉藤君伝令使ってって感じでいきたいと思います。ここはもうちょっと斉藤に任せよう、関東ペースでいってもらいましょう。頼むよ斉藤、しっかり1番からの打順を抑えてほしい、しっかりねしっかりね。外角中心は2球投げたので低めでいこうか。さあこれはセンター若林取れる、あー取れないか、連打浴びたらさすがに変えようか、連打浴びたら変えましょう。ここはゲッツーシフト、速球中心の外角、しっかりゲッツー取ってほしい。いやええかんないよ、ほんと怖いですからね、もう外角で続けよう。オッケーナイスナイスナイス、オッケーナイスナイス。いや本当はねちょっと守備交代で1年生とかもベンチ入りメンバーを使っていきたいんですが、ちょっとまだ怖いな2点差は。頼む3番藤平くん、怖いね、しっかり抑えてくれ。斉藤君も100球投げてますからね、球数が怖い。さあ6 4、オッケーナイス。いやちょっと今ね守備の伝令使おうかなと思ったんですけど、
やっぱあの二遊間素晴らしいですね。視聴者さんの二遊間も安心して見てられますね。ありがとうございます。ということで無事に甲子園2回戦目もね順調に勝つことができました。ありがとうございました。では成績見ていきましょう。めぐるくん1安打、しおりくん1安打、岡部が2安打、石黒ノーヒット、若林もノーヒットですね結局、野間くん2安打、いいのが1安打、根岸1安打、斉藤くんが1安打ということで素晴らしかった。でめぐるくんが、盗塁1個決めてますね。はい、若林もねよくしっかり送ってくれたりもしたのでよかったよかった。で、斉藤くんが9回を、108球投げて被安打6の奪三振9失点1ということで、まあ、ホームラン1本打たれたぐらいですね。オッケーオッケーオッケー。なんと無事に2回戦も突破することができました。ありがとうございます。ということで、成長レポート確認していきましょう。野間がパワー C、須崎くんがコントロール C。 オッケーオッケー、いいね、いい感じで上がってるね。根岸も OK、 見たかったね。うん、よし、順調にあの育成も進んでますね。ムタくんも堅く、D まで上がりましたよというところで、さあ本当はねちょっとねあのもうちょい点差とかが開けばあの控えの選手とかもどんどん使っていきたいなと思ってますのでね。さあ春の甲子園準々決勝ですが、とりあえず前評判 A ということで、いやもうね春の甲子園はあれだね、もう甲子園まで来るとやっぱり前評判 C とか出てこないですね。うん、はい、ということで、まあ、次回ですね準々決勝からやっていきたいと思いますので、皆さんね次回もね、楽しみにお待ちいただけたらと思います。ということで、本日久しぶりのね栄冠9動画でしたが、いかがだったでしょうか。まあ昨日もね一応栄冠9の動画は上がってるんですけど、生放送以来の、動画収録ということで、皆さん本当にね、本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。はい、ということで、もしよろしければ、概要欄にね、私のツイッターのリンク、他の配信アプリのリンクなども載ってますので、お時間あるときに見ていただけたら光栄です。はい、初見で来ていただいた方、よければチャンネル登録、いつも来ていただいている方はね高評価よろしくお願いいたします。一応24、25とね、YouTube 生放送する予定ですので、ぜひともね皆さんねお時間ありましたらお付き合いいただけたらと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、ということで皆さん本日も最後までご視聴いただき本当にありがとうございました。また次回の動画生放送でお会いしましょう。またな、お疲れ様でした。ありがとうございました。